どうも、おしゃれマッチョ研究所の大地です。今回はユニクロ U の新作ですね、リラックスフィットテーパードパンツについて研究結果を発表していきたいと思います。こちらの商品はですね、僕は買う予定なかったんですけど非常に良かったです。形がね、とにかく良かったです。特に僕みたいにですね、足が細くて悩んでる方、細いのをね、あまり出したくないよっていう方にはおすすめのパンツとなっております。ちなみにこのおしゃれマッチョ研究所では筋トレをしててね、体が大きい人なんかにおすすめな洋服をいろいろ紹介しております。ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。今回買ったこちらのパンツなんですけど、先ほども言った通りね、とにかく形が僕は非常にいいんじゃないかなと思いました。これはですね、リラックスフィットということでちょっとね、太めなんですよね。レギュラーよりも太めになってます。かといってワイドパンツではないんですよね。テーパードパンツになってるので、足先に向かって少しずつテーパーにね、斜めになっていっています。で、そこがですね、とにかく綺麗に見える、特にね、僕は個人的にテーパードパンツがすごく好きなんですよね。テーパードパンツってやっぱりね、足の形がすごく綺麗に見えますし、でいろんな靴に合わせやすいです。特にね、僕好みな靴っていうのは割とね、このテーパードパンツに合うものの方が多いですね。普通にレギュラーのストレートとかワイドパンツに合う靴なんかよりも、どちらかというとテーパードに合うものを僕が好むっていうところですね。それも相まってですね、やっぱこちらのテーパード系ってのを選ぶことが多いです。で、通常はですね、レギュラーのテーパードなんかを着ることが多いんですが、今回はリラックスフィットということで、ゆとりのあるんだけどテーパードになってるっていうタイプ、そういう意味では僕にとって初めてのパンツになってます。で、とにかくね、試しに履いてみたらですね、これがね、非常に良くてですね、こう、分かりますかね、すごく嬉しいんですよね。あれ、これいいなってこうなる瞬間っていうんですかね、すごくテンションが上がりました。全然ね、買う予定も今回チェックもしてなかったんですけど、巡り会えた喜びみたいのをすごく感じた商品となっております。ちなみに値段はですね、3990円です。僕は身長184センチで体重75キロあるんですが、僕が買ったのはこちらですね、ウエストが82センチのものを購入しました。で、丈の方は特に調整はしてません。商品自体はブラック、カーキー、あとダークブラウンか、3色展開をしているようなんですが、僕が購入したのはブラックです。とにかくですね、僕はついついやっぱブラックをね、選んでしまいます。特にパンツはですね、正直ね、楽なんですよね。なんて言うんですかね、足元黒にしておくと、ある程度ね、合うじゃないですか。もちろんね、おしゃれな方っていうのはね、いろんなものに合わすことができるんですが、僕みたいなね、まだまだね、研究員な人っていうのはこれね、なかなか難しいんですよね。こちらで例えばダークブラウンのものを買ったとしたら、その上何着ようかなとかってやっぱすごく考えちゃうんですよ。なので割と僕はボトムスはね、ブラックから手を出すことが多いです。で、こちらはですね、一応ですね、タックがついてます。ワンタックですかね、タックがついてて、で、センタープレスはないものとなってます。センタープレスがなかったので、僕なんかはね、逆にこれ使いやすいかなと思いました。で、素材感もね、非常にこれいいです。もう一つですね、こちらね、ユニクロの名作と言われているスマートアンクルパンツ。スマートアンクルパンツは僕はコットンのを持ってるんですけど、コットンのスマートアンクルパンツに比べると、こちらのテーパードパンツの方がちょっとツヤ感がある感じですね。なので、どちらかというとスマートアンクルパンツのコットンよりも綺麗めな感じになるパンツとなっております。なので、上なんかはね、これパーカーみたいな感じでカジュアルにしても大人っぽさは抜けないんじゃないかなと思います。とりあえずですね、今回もですね、3つコーディネートちょっと組んでみましたんで、もしよかったら見ていってください。どうぞ。
ご視聴ありがとうございました。一つ目のですねライダースのコーディネートはですね、いわゆるあの A ラインをですねちょっと意識して、シルエットの A ラインを意識して作りました。今回ねリラックスフィットなので、まあねワイドパンツではないんですけど、少しボリュームが下にあるので、上をねちょっとタイトめのライダースを着たので、少し A ラインっぽい感じが出るんじゃないかなと思います。以前はね僕は A ラインってあんま好きじゃなかったんですけど、最近はねいろいろチャレンジするようになりました。まあ、ただ筋トレをしてて体がかなりね大きい方っていうのは、基本的に A ラインよりもやっぱり Y ラインの方がいいかなとは思っております。まあ、僕ぐらいのサイズだとまだねなんとなく A ラインっぽいこともできるのかなとは思ってます。それから2つ目の方はですね、パーカーとあとテーラードジャケットですかね、そちらを合わせて作りました。2つ目に関しては割とねパーカーでボリュームがあるので、あんまり A ラインっぽく見えないですよね。むしろ I ラインっぽい感じになるんじゃないかなと思っております。ああいう感じのねカジュアルなパーカーも、まあ、下がね閉まってるとちょっと大人っぽい感じのコーディネートができるんじゃないかなと思っております。そして3つ目ですね、3つ目はですね若干研究失敗してたと思ったんですけど、上がテーラードシャツですね。あれはね以前買ったナノユニバースの方なんですが、あれいつ買ったんだけど、多分ねこのチャンネルでも紹介させてもらってるんですね。夏過ぎぐらいだったと思うんですけど、ちょっとね狭くなった、多分ですけどきつくなってる気がするんですよね。まあ、というのもですね、ここ数ヶ月で僕ね自分でね体が大きくなってるのをね感じてるんですよね。まあ、いずれねちょっと筋トレ面で体が大きくなったっていうところの理由をねいろいろ話していきたいなと思ってるんですが、やっぱね体が成長しました。なのでナノユニバースのシャツがね結構小さかったですよね。あんなに小さくなかったと思うんですけど、これねトレーニーあるあるですよね。ワンシーズン着るとね体のサイズが変わっちゃって着れなくなるっていうやつですね。それから今実際ねパンツの方着用してるので、こちらの方ね下の方ちょっと映そうと思います。はい、こんな感じです。今ねごめんなさいスリッパ履いてるんですが、パンツを履いて、今ちなみにベルトをしてない状態です。僕は身長184センチで体重75キロ、まあ、先ほどもちょっと言いましたが、ウエストがですね82のものを購入してます。だいたい指がですね2本入るぐらいの、ゆとりがあるものですね。まあ、ベルトしてなくても落ちはしないんですが、実際にはベルトをして使用すると思います。で実はですね、で先ほどのコーディネートの時も僕ちょっとやったんですけど、3つ目の時っていうのは少しですねハイウエストじゃないですけどこう上げてます。ちょっとくるぶしが出るようにしました。で1つ目と2つ目のコーディネートの時はそんなに上げずにっていうかね、こんな感じでちょっと足首を出したりとか、まあ、そういったねあの靴なんかに応じて変えてもいいんじゃないかなと思います。で通常にですね腰のあたりで履くと、だいたいくるぶしがちょっと出るぐらいですかね、ちょっとくるぶしが出るぐらいの丈感となってます。でこれで、直ししてない状態ですね。まあ、僕の場合は、これぐらいな感じにしてます。はい、いかがでしょうかね。腰の感じも、はい、こんな感じ でこう見ると分かると思うんです。やっぱね僕の足の細さが全然目立たないですよね。そんなに足細く見えないと思います。これが特に僕の中で気に入ってるポイントになります。はい、という感じで今回はですね僕みたいに足が細いんだけどあんまりそれを出したくないんだよねって人におすすめなパンツですね、ユニクロ U のリラックスフィットテーパードパンツの方を紹介させていただきました。何か参考になったという方はぜひグッドボタンの方よろしくお願いします。まあ、今回ねやっぱ改めて思ったんですが、まあ、パンツってすごく重要だなと。下半身って体の半分なので、そこがしっかりしてると、そこのデザインが決まっていると上の方はね、まあ、どんなものを着てもね、合わせることができるっていうか、まあそれなりにまとまってるのかなっていうふうには思いますね。なのでパンツってやっぱすごく大切ですね。僕もまだまだ大腿四頭筋を鍛えていこうと思っております。一緒に足トレ頑張ろうよっていう研究員の方がいらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。研究員の皆さんに